新型コロナウイルス感染症対策推進室の職員の感染が発覚しました。この影響で西村康稔担当大臣が自宅待機となったことへの受け止めを教えてください。また今後の対応策があればそちらもお願いいたします。対策室にですね、陽性者が出たことからですね、西村大臣もですね、今自宅で隔離をしているところであります。やはり私たち、みんなに感染のリスクがあり、同時にですね、それは他の人たちに対して、これは感染を拡大してしまうリスクがあるということを認識をしながら、最大限の注意を払っていくことが求められていると、このように思います。政府としてもですね、危機管理に万全を期していきたいと思います。そして今日明日大変いいお天気でありますが、10のポイントについてもご説明をさせていただきました。その点も踏まえてですね、なるべく外出を控えていただき、自らを守る行動を取っていただきたいと、改めてお願いをしたいと思います。ありがとうございました。